今そこのお屋敷みたいなところで受付してきたんですけれども、ものすごい対応してくださった方が丁寧で良かったです。あー着いた。設営終わって乾杯して今やっと一息ついたとこですね。ちょっと後ろにちょっとだけお墓があるのがなんか怖くもあるんですけど、今日はそれをお墓を背にしてソロキャンプを楽しみたいですね。このカップの壁についた赤いのをこうやってこすり落としながら食べるのが自分のパターンですね。ベルモントの旅なんかやけにはぜるな。なんだこれ。こうやって焚き火と向き合ってる時間が
無に慣れてて、いつの間にか結構時間が経ってたりするんですよね。これ初めて買ったけど、これ炭酸なのか。炭酸じゃないと思ってたわ、これ。生姜焼き丼。うまっ。米も完璧だよ。美味しい。食べ終わって、あとはまったりと焚き火見ながらお酒飲むだけですね。いやー、なんか辺りがすごい静かですね。
今日が初火入れ式でしたけど、もう結構汚れちゃいましたね。いやー、ほんと静かだわ。今日はもう22時には焚き火を消してくれということなんで、まだ8時過ぎですけど、早めにやめて、もう寝る準備をしようかなって思ってます。